今日は3月の何日だっけ、12ぐらいかな。天候なんです。曇り、風、強風、なんだか日が昇る方が白戦争が起きてるみたいな回です。早咲きの桜はそろそろ葉桜になってしまっています。風が強いから今日はこれ飛ばすね。今日は一日よろしくお願いします。